おはようございやおらな、皆さん。陽太です。3月20日朝、10時11分、太一から緊急ライブで、お伝えしてます。と言いますのは、皆さん、私も含めて待っていた、今年の平和についての発表がつい先ほど、正式にありまして、今年の平和いた七2020、中止が決定されました。残念。ちょっと日本時間、真夜中だったので、どうしようかなと思ったんですけど、ちょっとそれを伝えたくて、緊急ライブ配信しました。それから、また、さらに新しい動きとしては、タヒチも今夜から、自宅待機、するようにという正式な、アナウンスがありましたので、なるのかななんては思ってたんですけれども、決定いたしました。またそのあたりについて、今夜、日本時間午後4時ぐらいに、もう一度ライブ配信したいと思います。僕は今自宅でいて、この後少し、送迎で出ることがあるんですけど、今、僕の彼女、愛子さんが、街中行ってるので、また新しい情報なんかも持ち帰ってくれるのかなと思ってます。今日僕の送迎、またこのマスクして、ちょっと逆光で見にくいですけど、あとビニールグローブして、行くのが、とりあえずはこの直近での最後かなと思いますね。ここから多分2週間ぐらい。どれぐらいかもちょっと正直わからないんですけど、とりあえずそんな感じです。それではまた後ほど、お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございまるる。